お前は常に最強を目指す。私に憎しみを抱いてはいけません。あなたが己の敗北に傾く、せっかくの戦いが楽しみに。エスカノール、その団長殿はお前の手にすら余る存在だ。ご心配なく、私はこう見えても子守がとても得意でしてね。実に怪しがいがありそうです。魔人の王にもたらされし呪いの力で、まさか暴走は。いや、あれはこれまでの暴走状態とは違う。もうおしまいよ、あなたたちもこの私も。あのメリオダス、十回統率者時代、私たちですら恐れたアサルトモード。おり、パーフェクトキューブ。メラスキュラの魔力を破るために一か八か極限まで魔人の力を解放した結果なのだろう。感情を奪われた現状でするべき賭けではなかったな、バカめ。一時はどうなるかと肝を冷やしたじゃない。ありがとう、おバカさんたち。死からよ、ネリオだ。感情を面白い変化です。どうやら明らかにいつもの団長とは違う様子。私の言葉は通じていますか。黙れ、下賤な人間がおこがましい。俺はメリオダス、実戒の統率者。おこがましい。君は気をつけ、俺はすこぶる機嫌が悪い。私はすこぶる上機嫌です。わかりますか、私があなたより上だということを証明できる絶好の機会だからですよ。さて、いくら俺でも負ける。だからお前らを油断させずに仲間と祭りを楽しむ参加者として。人間は魔人に勝てるとだ。当然ですよ。それがどうした。今はそっとしてあの倒し方を戦う。お前ら二人必ず警戒されるぞ。俺の食事。さて、ガイアがうるせえな。エスカモン。